ちょっとおはようございます。はい、今日の衆院の内閣委員会で、カジノ推進法案の審議が始まったんですが、審議は始まったんですが、今国会での採決はしないという形の合意なんですが、これは一歩前進という受け止めでしょうか、それとも先送り。いや、大前進ですよ。それは自民党が公明党などに配慮して、そういう形を取ったんでしょうけれども、審議入りということですからね。今まで審議入りすらできなかったので、大阪府と大阪市は、カジノ誘致に力を入れてますのでね、非常にありがたいですね。できる限り早期に基本法が通れば、もうこれで審議入りということなので、おそらくかなり動きが加速すると思います。松井知事に旗を振ってもらって、年内にはおおよそのね、その事業計画の方向性みたいなものが、事業計画というよりも事業の方向性みたいなものが見えてくればいいんですけどもね。大阪に5000億から1兆円の投資っていうのは、これはもうオリンピック以上の僕は効果があると思いますので、非常に期待してます。今国会での採決自体は見送られてますが、その府市で会議の方を開いていますが、これは引き続きやっていく、もちろんです。審議入りしたわけですから、いずれ可決されるわけですから、きちっと大阪では準備していきますけど、やっぱりこういうことも国政政党を持ってて本当良かったなと思いますね。今まで の既存の政党ではなかなかやっぱりこのカジノを含む統合型リゾートというものに一歩踏み出すのは躊躇してたと思うんですけどもね、野党である我々がしっかり賛成の意思を表示してですね、こういう形で法案が審議入りしたというのは、本当に国政政党を持ってて良かったなとつくづく思いますけどもね、これは大阪のために必ずなります。